お、来た。来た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 。すごいね、それ一輪車。いやー、もう満喫しちゃってさ。野菜で。その椅子なんか見たことあるな。ヘイノックス。いいな、その。発展大学生って。これもすんごい明るいよね。バカにしてんのかってね。あ、そう。まずいわけねえじゃん。